春。それは、出会いの季節。何人もの人が新しい生活への希望を見出し、羽ばたいていく頃。そして、俺もそんな人間の一人である。なんと、今日から俺は高校生である。いやー、時間って早いね。中学生になった気でいたら、もう高校生になるというのだ。恐ろしいものである。というか、そんなことはどうでもいい。俺は、高校生になるにあたって絶対に叶えたい目標が一つだけあるのだ。そう、それは。彼女が、欲しい。そう。俺は、中学生までの間、全くそういう話に無縁だった。だからこそなのである。どうしても、彼女が欲しい。好きな人がいるとか、そういうわけじゃないんだけども。でもね、きっと高校生だから。大丈夫。というわけで、俺は鼻歌を歌いながら、学校へと歩みを進めていくのだった。で、どうして俺はこうなった？休み時間、一人頭を抱えながら机に突っ伏す。いやね、今日が高校1年の入学式なら、大丈夫って声かけてくれてもいいんだよ。でもね、今日、高校2年の始業式なんだよね。まあ、お察しだとは思うんだけど。彼女なんて、できなかったよ。ぐわあ。どうしてこうなった？別に、嫌われるようなこととかしてないし、男女ともに優しくしてただけなんだけど。どうしてなんだー。ミトハ、またすごい顔になっちゃってるわよ。え、マジか？俺はそう言いながら、声の主の方へと顔を向ける。そう、声の主の正体は、俺の友達のレミリアである。うん、なんで友達ならできるのに、彼女ができないのだろうか。ゲセヌ。まあ誰？ホッサ？ホッサ言うな。いや、もはやあんたのそれはホッサでしょうよ。ぐ。正直、何も言い返す言葉が思いつかない。まあその、去年の暮れぐらいからかな。頻繁にこういうことやってまして。レミリアに、ホッサ言われるんですよ。いやでもさ、彼女作ろうってこの学校来たのに、一年もできなきゃ。そや、ねえ。ミトハは学校をなんだと思ってるの？そういうのは、合コンとかだからね。いや、学校は合コン会場だろ。え？どうしたの？本当に今日は頭壊れてるみたいだけど。いや、一年前の目標を何も叶えれてないなと思ったら、胸がいっぱいになりまして。だからその、そういうチクチク言葉はやめない？俺は必死に頭を下げて懇願する。さっきからのレミリアの言葉が刺さりに刺さりすぎて、もう限界が近かった。はぁ、まったく。もう少しプライドとか持ったらどうなの？お前な、友達に対するプライドなんか持ち合わせてねえんだよ。でしょうね。そう言いながらも、レミリアは笑みを浮かべてくれている。いやぁ、ほんと、友達にだけは恵まれててよかったー。友達すらダメなら、俺、どうしたらいいかわからねえからな。というか、ミトハってどうしてこんなにもモテないのかしらね。え？急に辛辣なんだけど。なんで？さっきまでの俺の評価が瓦解していく音がする。いやね、ちょっと思ったのだけれど、別にミトハって、運動とか、勉強とかそこそこできるじゃない。ああ、そうだな。そこそこって言葉はすごくわかる。運動は中の上、勉強は上の下ぐらいである。で、ルックスもそんなには悪くないのになって思ったのよ。あ、お前から見て俺のルックスって悪くなかったのね。え？うん、そうだけど。めちゃ意外である。こいつってルックス判断厳しいとか思ってたわ。なんかごめんな。え？いや、その、何？どうやらレミリアは困惑しているようだった。まあ、そんなことはどうでもいいんだ。私からしたらどうでもよくはないけどね。そして俺は、レミリアに本題を聞く。で、なんでお前は俺がモテないと思うんだ？さっきの話の続き？そうそう。強いて言うとするなら。そして、レミリアは少しの間考えて、パッと顔を上げた。行動、かな？行動？意外なフレーズが出てきてびっくりしてしまう。え？俺って、そんなに変な行動してたっけ？え？自覚とかないの？まさかの、え？返しだった。でもな、なんも思い当たることがない。はぁ、その顔は自覚ない顔でしょ。まあね。でしょうね。いや、別に普通なのかな？普通とは？え、何？めちゃ怖いんだけど。普通って。何？ちょっと思い浮かべてほしいんだけど。はいはい。休み時間に、突然規制上げるのってどう思う？え、それは、誰かが周りにいるとか？いや、一人よ。ふむふむ。一人ぼっちで、規制を上げる。やばい人かな。そうよね。そう思うわよね。で、俺にそれを想像させてどうするんだ？え？なんか、レミリアがマジかこいつみたいな顔してるんだけど。なぜ？その、今から酷なことを言うんだけど、大丈夫？え？どうした？そう聞くと、レミリアは意を決したかのように、お礼と告げてくる。その、想像してもらった人、ミトハのことなんだ。え？マジ？とりあえず、一旦落ち着こうかな。
なあレミリア、これがドッキリだっていうことは。ないわね。そっか、即答ですか。なあ、もしかしてさ、これ、死んだ方がいいと思うか？もしかして、強くてニューゲームいる？まあ、そんな落ち込んでたらよくないよ。え？でも、これでどう落ち込まずにいろと？うん、それは、そうだね、なんかごめん。まあ、うすうす感じてはいたんだけどね。実際、周りの友達、変なのばっかだし。なんなら、男子の友達よりレミリアの方が仲いいし。というか、レミリアってどうしてこんな俺と仲良くしてくれてるんだ？え？どうしたの突然？いや、なんか話聞いてるだけだと、俺なんかと一緒にいてもどうしようもない感じじゃん。ああ、まあ、そう聞こえるね。だろ？だからちょっと気になったんだよ。すると、レミリアは少し目をそらした。ところでさ、次の授業って何だったっけ？なあ。社会？そっか、ありがとね。そう言って、レミリアは立ち去っていった。え？答えてくれないのか？そうぽつりとつぶやいて視線を落とすと、一枚のメモが俺の机に落ちていることに気がついた。うん？なんだこれ？そうして俺は、メモを手に取って読むのだった。さてと、あとはあいつを待つだけか。放課後、俺は一人、校門の前で人を待っていた。まあ、その相手はもちろん。ごめん、待った？レミリアである。あのメモ、あれは、レミリアが置いていったものだった。いやいや、ちょうど俺も今来たとこだ。そっか、それならよかったよ。じゃ、帰ろっか。そう言って、レミリアが歩き出したので、俺もそれについていく。そしてついていきながら、少し考える。なんでレミリアが、わざわざ俺を呼び出したのかということだ。普段一緒に帰る時もあるが、その時は基本口頭だった。でも、今回は違った。メモという名の、軽めの手紙のようなものだった。何か言いたいことでもあるのだろうか。ねえ、ミトハ。うん、どうした？その、手紙、読んでくれたんだよね？おう、そうだな。レミリアにとって、あれは手紙だったらしい。メモ帳落ちてて、何事かってなってたもん。でしょうね。でね、ちょっと言いたいことがあったから改まって読んだのよ。そっか。で、何を言いたいんだ？やはり言いたいことがあったらしい。絶交とかだけはやめてほしいな。ま、安心してほしいのは、絶交とかそんな話ではないわ。ほっとするわ。てか、シンクロすごいな。あはは、やっぱり、そういうこと心配しちゃってたのね。まあ、今日の昼の流れから、そっちの方がありえるかなって思っちゃうよな。そうね。私もミトハと同じ立場なら、同じこと考えてそう。で、どんな話をするつもりなんだ？そうね。昼の話の続きかな。ああ、あの時の答えを聞かせてくれるってことか？一度ぼかされた答えを教えてくれるということらしい。相変わらずの気まぐれ具合である。いや、その、周りに人がいたら、少し話しにくかったのよ。え、そうだったのか？うん、ちょっと真面目に話そうかなって、考えてたからね。そっか。でも、真面目に話すってのは？あ、うん、聞いてたらわかるから、とりあえず聞いてほしいんだけど。わかった。そう言うと、レミリアは一度深呼吸をして。そのね、ミトハのことを友達と思ってるかって話なんだけど、正直、ちょっと違う気がしてるんだよ。え？俺のことは、友達ですらないってことか？え？何それ？めっちゃ悲しいんだけど。あ、いやいや、別にそういうことじゃなくて、その、私ね、多分、ミトハと違う気持ちを持ってるんだよ。違う気持ち？そう、違う気持ち。そのね、もう、単刀直入に言っちゃうんだけど、私、ミトハのこと、好き、なんだよね。え？うん？聞き間違えか？なんか今、好きって聞こえた気がしたんだけど。多分、頭が追いついてなさそうだね。だから、改めてもう一回言うんだけど、私、ミトハのこと、好き、なんだよね。どうやら現実のことだったらしい。マジで？うん。そっか。え？レミリアが、俺のこと好きなの？マジで？それでね、ミトハ、聞きたいことがあるんだけど、ミトハ、彼女欲しいって言ってたじゃん。私じゃ、ダメかな？レミリアが、すごく不安げに俺の方を見つめている。正直、俺の脳はぐるぐるしてて、何も考えられないというに等しい状態だ。だけど、レミリアが可愛いって、今、思っちゃう自分がいて。だから、俺は、俺でいいなら、よろしくお願いします。そう、返した。あはは、そんなに改まらなくてもいいのに。いやでも、レミリアだって改まって言ってきたんだし、ちゃんとした方がいいかなって。というか、本当にいいの？私を彼女にしちゃっても、私、結構面倒だし、かまってちゃんだって知ってるはずでしょ？ま、そうだな。確かにそうかもしれないんだけど。だけど？その、レミリアといると、落ち着くし、話しやすいし。
何より、可愛いなって思っちゃったんだよね。そっか。じゃあ、その、改めてなんだけど、これからよろしくね。うん、こちらこそ。お互いにそう言い合い、その日は解散となった。そして帰り道、ふと俺は思うのだった。レミリアって、いつから俺のこと好きだったんだろう、と。